覚えてないの？ゴー。人違い。あなたはゴーよ。アスカ忍者、カラスのゴーよ。あんたは？キヌ。あなたと同じアスカ忍者、カナリアのキヌよ。この里のことは覚えていたんでしょ？いや。ここはあの夜攻め滅ぼされて、今じゃ見る影もないけど、あなたの故郷よ。なぜこんな、誰の仕業なんだ？何も知らないっていうのも案外幸せなのかもね。覚えてないんでしょ？ガムランのことも。ガムラン？あなたが過去を忘れてしまったのも、ううん、違う。あの時あなたが。ふん、魂を抜かれても悪運の強さは健在か。トラバニング、カブト、下がってろ。やりおる。まあいい。どの道抜け殻に用はないわ。抜け殻か。こんなところに。まさかあいつもこれを探して。ゴー、祠には近づくな。言い伝えは聞くものよ。バカバカしい。ゴー、真面目に薬草を探せ。ザジ、むやみに木を傷つけてはならん。ですが、拳のつぼみは解毒作用が。この程度の木を登るのに道具を使うなというのだ。忍びたる者、わずかな痕跡も残してはならん。修行が足りんな、ザジ。卑怯者、貴様も同じことをしただろう。見つからねば勝ち。それが忍びだ。ザジ、黒鷹のザジ。俺はゴー、アスカ忍者、カラスのゴーだ。そうよ、キム。そうだ、他の仲間は？生き残ったのはあなたと私とザジだけよ。一人じゃなかった。それだけで十分だ。アスカの里を今再び。だがあいつは、ザジはなぜ俺を襲う？
あなたにはまだ思い出さなければいけないことがある。ノブももう少ししっかりしてくれればいいのだが。Thank you.
事じゃ。貴様の業、俺が背負う。さらばだ。Thank you.